こんにちは。はじめまして。私の名前はジンパハナイです。28歳です。Imus Caviteに住んでいます。学歴は大学まで2年間卒業しました。家族は9人です。5人の兄弟と3人の姉妹がいます。私は6番目です。まだ独身です。レズメはないです。前の仕事はフィリピンで1年と5月間に引率管理としてエレクトロニクス企業で働いています。そして富山県豊地のところに豊地ガス会社の機械オペレーターとして3年間働いています。3年間契約も終わりました。以上です。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。お疲れ様でした。失礼します。